それでは大変お待たせをいたしました。ただいまより染谷浄水場小水力発電設備の完成式を開催いたします。本日は講師とも大変お忙しいところご臨席を賜りまして誠にありがとうございます。ただいまから染谷浄水場小水力発電設備完成式を開会いたします。朝方の一振りも上がりまして、また季節も素晴らしい百花繚乱の春爛漫の季節を迎えました。近年 の地球温暖化対策に加えまして、東日本大震災の原子力発電所の事故、これを契機にいたし、新たなエネルギーの開発というのは国を挙げての喫緊の課題であると受け止めております。国としてもさまざまエネルギー政策を打ち出してきておりますが、当市上田市といたしましては、この豊かな自然環境、また穏やかなこの気象条件、こういったものにも恵まれまして、住みやすさと同時に自然エネルギーを活用する点におきましても有利な一面を持っていると、このように受け止めております。このような中で平成21年度に上田市地域新エネルギービジョン、これを策定をいたし、再生可能エネルギーの導入を推進してまいりました。で、平成25年度には将来のこの導入目標を大きく引き上げるといった見直しも行いまして、さらに積極的に取り組んでまいったところでもございます。そういう中で例えば太陽光発電の設備規模につきましては、個人住宅、民間、公の施設合わせまして5631件で約5万キロワットとなっており、大幅な伸びを示しているのが現状でございます。一方で水力関係でございますが、今回完成したこの染谷浄水場の小水力発電が、第1号ということにもこの地域では相なろうと思いますが、平成22年度において導入に向けた可能性というものを調査いたしました。市といたしましては、ぜひとも実現したいという強い思いで、進めてまいりました。施設の経過概要につきましては、後ほど担当から説明がございますが、この施設そのものは水道水を作るため神川からこの染谷浄水場へ取り入れている導水管の高低差、これを利用して発電を行うものでございまして、固定価格買取制度による売電方式の施設としては県下で初めての施設であると、このように認識をいたしております。発電量でございますが、毎時51キロワットアワーでございます。24時間対応、そして365日通じて休むことなく常時発電ができるといった大きなメリットがございます。加えて年間においては約1500万円の売電収入が見込まれまして、投資額からするとおおむね10年で事業費の回収ができるものでございます。さらに加えてこの小水力発電によって二酸化炭素 CO2 が削減され、地球温暖化防止にも貢献できますこと、こういったことも考えても大変有意義なことであろうと思っております。今回のこのような事業を一つの契機といたしまして、これからも当市の中では市民、事業者、上田市が一体と相なり、こう地球温暖化防止への理解を深めるとともに、いろんな分野の再生可能エネルギーの導入を積極的に引き続き進めていきたいと考えております。続きまして、この小水力発電設備の事業経過につきまして、上田市上下水道局長峰村貴則よりご報告申し上げます。上下水道局長の峰村でございます。おかげさまでこの3月末に無事工事が完了しまして、これから順調に発電がなされるものと期待しております。調査設計費等を含めた総事業費、これは約1億6700万円でございまして、そのうち工事費は
1億4900万円よでございます。工事を担当されました皆様には改めて感謝を申し上げる次第でございます。大変ありがとうございました。続きまして、この施設の概要および発電の仕組みにつきまして簡単に説明させていただきます。まずこの染谷浄水場への水ですが、神奈川から取水し、農業用水の荒谷宣言に供用させていただきまして、荒谷取り入れ口で分水し、そこから直径50センチの導水管で約 3.8 キロ先でございます、この染谷浄水場まで自然流下で水を送っております。全体の標高差は約70メーターありまして、途中接合性を経由し、管路の曲がりなどを考慮した有効落差は約34メーターと算定されまして、この高低差を利用して発電を行うものでございます。流量ですが、最大で毎秒 0.243 立方メートルでございます。この浄水場前の地道に埋設されておりますこの導水管、これを一旦場内に迂回しまして、新設したこちらの地下ピット、この中に直径30センチのインライン型の水車発電機を設置して発電を行っております。発電出力は51キロワット、年間の総発電量は43万4000キロワットアワーを見込んでおります。この事業による効果でございます。発電量は一般家庭の約120世帯分の電力使用量に相当し、また CO2 削減量は年間179トンと見込まれまして、約30ヘクタール分の杉の林が1年間に吸収できる量に相当いたします。以上、染谷浄水場小水力発電設備の事業経過報告とさせていただきます。よろしいでしょうか。それでは茂田市長、実際にレバーを回してください。お願いします。はい。ただいま茂田市長には水車発電機に水が流れるよう電動弁の開閉操作をしていただきました。先ほど市長の方にレバーを操作していただいたのはですね、今この配管でいきますと、この水色のところが管路なんですが、水車発電機の方には水が最初通っておりませんで、このバイパス弁って書いてあるところですね、そちらの方に水がずっと通ってました。で、市長にそのレバーを操作していただいたのは、このバイパス弁を閉める操作をしていただいたわけです。そうしますと、